さあ皆様、大変お待たせいたしました。もっとトゥルーラブエピローグは同じでした。で、女優デビューで、これ DID 何これは入ったらスキップできなかったのですぐ戻りました。なんかストーリー、後日談のストーリーがあるらしいぜ。みんな人がいっぱいですね。お姉さま、すごいね。これみんなマジカル京子の撮影を見に来たんだよね。オートプレイにします。オートプレイできます。ああそうみたいだな。でもおかしいな、そろそろ撮影開始の時間だと思うんだけど。ほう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 、あれ進まないよ。 あそこ見て、京子ちゃんとルンちゃんだよ。会いに行こうよ。これ自分で言った方がいいな。あ、おいララ。たく、しょうがないな。この人混みではぐれたら厄介です。追いかけましょう。それもそうだな。おい待て、ララ。こっちはダメみたい。ルン、そっちはどう？なんだろう、この全てがなくなってしまう感じね。帽子まで脱がさなくてもいいのに。こっちも無理っぽい。急な話だからみんな都合つかないみたい。ちょっと待って、もうツッコミどころが多すぎて。あれ脱げない、やばい、鉄壁だあれ。もうむしろ脱いだ方がついちゃうよね。ルンちゃん、やっほー。いや可愛いな、みんな。やっぱみんな可愛いよ、キャラが。それにリト君たちも来てくれたんだ。まだ撮影が始まらないみたいだけど、何かあったのか？うん、それがね、人質役の子が体調崩しちゃってね。代役を探してるんだけど、なかなか捕まらないの。そこでこのモモちゃんというわけか。なるほど。それじゃあ撮影は？このままじゃ延期するしかないかも。ここまで足を運んでもらったみんなには申し訳ないけど。そうですか、私も楽しみだったんですけどね。ん？ルン、この子。ん？どうかした？ルン、ちょっと。え？どうしたの京子？何？え？それは無理じゃない？いくらなんでも。だけどこのままじゃ撮影中止だし、それにあの子ならイメージにぴったりだと思うんだ。監督には私から相談してみるから。あのね、ももちゃん、ちょっとお願いがあるんだけど。私ですか？何でしょう？実は人質役、ももちゃんに頼めないかと思って。やってくれないかな？え？私がですか？落ち着けよララ。それどういうこと？ララが出たらどうなってたんだろうね。例の人質役がももちゃんとイメージがそっくりなの。監督もももちゃんならぴったりだって。お願いももちゃん、私たちを助けると思って。この通り。リトさんはどう思いますか？もういいに決まってる。むしろなんか人質なのか申し訳ないから。いいんじゃないか。ララも喜んでるし、京子ちゃんとルンも助かるんだろ。それにテレビに出てるモモも見てみたいし。リトさん、そうですね、わかりました。お役に立てるかわかりませんが、精一杯やらせてもらいます。ありがとうモモちゃん、すごく助かるよ。これで撮影が始められるね。早速監督に伝えてくるよ。ではリトさん、お姉様、行ってきますね。なになになに？助けて京子。じっとしてて、今助けるから。ブルーメタリア、どうしてこんな真似を。うるさい、いずれあなたと私はこうなる運命だったのよ。待ってて、今助け出してあげるから。そうはさせない。行くよ京子。それにしてもすごいアクションだな。あ、ララ、
今俺イグリあの IS の癖で喋セリフ読むとこだった今カッコの中だと思って。ララすごいねリト、なんだか見てるこっちまで興奮してきちゃう。よし私がもっと二人のバトルを盛り上げるよ。ちょっと待て、お前何する気だ。ちょっと待てララ、ララ待て待て待て。ブルーメタリア、もうやめて。人質がいて全力が出せないみたいね。本当はこんな形での決着なんてつけたくなかったけど、でも行くよ。とどめ。うそ、何これ。火でも出たか。爆発がこっちにまで。お姉さま、何したんですか。おいララ、お前何やらかしたんだよ。音と光を大きくするだけのつもりだったんだけど、ちょっと発明品の調子が悪いみたい。もうララいいから早く止めろ。これ絶対ララの発明品よね。女、また私の邪魔を。もう頭にきた。今度という今度は許さないんだから。ちょっとルン落ち着いて。ルンってば。ララどこにいるのよ、出てきなさい。ルンっていうか私手足を縛られたままなんですけど、お二人とも人質のこと忘れてませんか。それは喜ぶだろうね。ガチでさ爆発とか起こったらさ、正直演出、まあ演出だと思うよね。さすがこういう時は、うん、そりゃ見てる人はただの演出だと思ってるだろうから。で、モモは大丈夫か。いや多分大丈夫じゃないと思うよ。まだあの中だね。ララお前モモは不死身か。まずい、モモ今助けに行くぞ。いや確かに、もう何やってんだよ。ごめんねルンちゃん、京子ちゃん、ちょっと派手になりすぎたみたい。あんたって女は。まあいいじゃない。監督辞めてた人からはすっごく評判良かったし。それは確かにそうだけど、ララちゃんだって悪気があったわけじゃないんだからさ。次はもっとうまくやるよ。だからそういう問題じゃないんだってば。お、はあ、ひどい目に遭いました。絵があるとは思ってなかった。ただストーリーだけかと思ってさ。うわこれもなんかすごい純情の良さがある。この髪をねさっと描き上げるシーンだよね、これ。耳にかけるシーンかな。いや、よろしいじゃないですか、とても。お疲れ様。この絵なんか綺麗じゃね。なんかすげえさ、目とか綺麗だな。いつもか。ええ、手足を縛られたまま爆発が起きた時は確かにさすがにダメかと思いましたけど。やばいよな、実際リトさんが来てくれましたから。なかなかロープが解けなくて焦ったけど、モモが無事でよかったよ。まったく、ただの撮影だったのにこんなにハラハラするなんて。モモ、なんだよその笑いは。いえいえ、今回はたまたま音と光だけでしたけど、もっとひどい状況でもリトさんは助けに来てくれるんだろうなって思って。当たり前だろ、モモは大切な俺の彼女なんだから。ありがとうございますリトさん、私はすっごく幸せですよ。多分このゲームの中で彼女って言ったのはここでが初めてじゃないかな。モモ、アフターストーリーだからこそ言うんだろうね。モモちゃん今日はごめんね、なんだか大変なことになっちゃって。いえいえ、
京子さんが謝ることじゃないですよ。貴重な体験ができましたし、私は気にしてませんから。それより私で何かお役に立てることがあればいつでも言ってくださいね。また出てくれるってこと？それは助かるかも。監督がももちゃんのことを気に入っちゃったみたいだし。そうなんですか、ありがとうございます。さあお姉様、そろそろお家に帰りましょう。お姉様？大体あんたは昔からいっつも私に迷惑かけて。本当に分かってるの？ルンちゃんはいつも発明品の実験に付き合ってくれてたもんね。またお願いしていい？だからそういう話じゃない。先に帰ってようか、モモ。どっか寄ってくか？そうですね、お夕飯の材料を買っていきましょうか。今日はみかんさんもナナも一緒ですもんね。うん、じゃあ早く帰って支度しないとな。あ、そうだ、京子さんとルンさんもどうですか？ごちそうしますよ。え、いいの？行く行く。ほら、ルンもいつまでやってるの？あ、リトにモモ待ってよ、私も行く。ルンちゃんもほら行こ。ちょっとララ待ちなさい、まだ話は終わってないってば。あー、終わりか、これで。うわ、なんかさ、続けようと思えたらもうどんどん続けれちゃうよね、今のって。もうなんか今からご飯食べに行ってみたいな、みんなでね。うん、うわ、それもいいじゃないですか。もしかしたら増えるかもしれないしね、全キャラやったら。わからんだよ。よし、ということで次回は特別なイベントだよ。ララが増えてるかなと思います。はい、でちなみにね、これいつものは今まで通ってきたストーリーの中の、その多分1万円があるやつなのかな。めっちゃあることだね。大丈夫かこれ。あ、違うか。ペロペロを求めて。ハテナのマスか。ハテナのマスか、これ。の、エピソードが描かれていくって感じかな、ここでは。はい、ということでですね、今回の動画はここまでとさせていただきます。ももちゃんルート、どうでしたかね。要は満足じゃ。はい。ララのアフターストーリーも、今ララも言ってたな。ララのアフターストーリーもよろしくな。バイバイ。